翔太郎、さっき頭に来ているとか抜かしていたな。お前の怒りなどそんなもの。無駄だ。1秒経過、2秒経過、3秒経過、4秒経過、5秒経過、6秒経過、7秒経過。ロードローラーだ。遅い、脱出不可能よ。8秒経過。9秒経過。やった。不死身、不老不死。スタンドパワー。これで何者もこのディオを超える者はいないことが証明された。取るに足らぬ人間どもよ、支配してやるぞ。どれ、このまま丈太郎の死体を確認して血を吸い取っておくか。吸い取る血が残っていたならな。違う。動きが鈍いのではない。動けん。バカな。